ゆっくりレ夢ムです。マリサだぜ。業務だよ。業務の部屋のエアコン、なんだか動かないぞ。そんなことないわよ。私の部屋は快適よ。会話が噛み合わないな。暑くなってきたのに困るよ。2027年問題の前に買い替えるか。そのことなんだけど、すぐに工事できないかも。なんですと？こんな時期に工事できないの？夏場じゃあるまいし。すでに深刻化してきたエアコン2027年問題。どんな感じか解説していこう。まだ買うのは早い？実際エアコンって売れてるの？そりゃあ来年から高くなるなら、駆け込み購入が多いでしょ。実際いつもの年の春と比べると、ちょっと異常な販売数になっている。例年同じ時期の倍くらい売れている、夏のピーク時に匹敵する販売量だ。それって2027年問題が気になって、みんな買ってるのかな？それがきっかけという人はかなり多い。何万円も高くなるのは嫌だもの。じゃあ買うぞ。魔法のカードで。クレジットだろ。でも今の時期ってエアコン購入のタイミングとしてはどうなのよ。来年から高くなるんだったら、もう今しかないでしょ。実は購入のタイミングとしては、あまり良いとは言い難いんだよな。そうなの？エアコンの新型が発売されるのは、省エネタイプが秋から冬にかけて、それ以外は年明けから4月頃、この期間に集中しているわけだ。確かエアコンは冬がおすすめなのよね。旧型が安くなって在庫も多く、決算セールが重なる2月から3月が良い。人気メーカーの旧型在庫の多くは、大体このセール期間になくなっていく。お気に入りのメーカーがあるなら、2月から3月が良さそうだね。それなら次の冬が最後のチャンスね。ところがそうは問屋が下ろさない。マリサって問屋だったの？インチキ魔法使いよ。誰がインチキだ。省エネ達成基準未達モデルは来年度から製造も販売もできなくなるわけだが、メーカーは出荷できなくなる在庫を抱えるわけにはいかないので、製造終了のタイミングは例年より早くなると予想されているんだ。今までのスケジュールと違うわけね。メーカーがギリギリまで作っても、販売店が全部買うとは限らない。販売店だって来年4月以降に販売できなくなる在庫なんていらないか。業務、それはちょっと違うわよ。何が違うの？すでに市場に出回っている商品については、引き続き販売できるんだ。やったね！それなら販売店に在庫があれば、来年4月以降でも買えるじゃないか。販売店が大量に在庫を持てば問題解決だ。解決はしないでしょ。過去にはエアコンが売れすぎた年に、製造が追いつかなくなったこともあった。実はこの2026年はその可能性も、出てくるんじゃないかと言われている。実際一部メーカーの在庫は、すでに入荷まで時間がかかっている。作るようにも限界があるのね。在庫不足問題まであるなんて。不足する可能性もあるということだな。実はエアコン2027年問題、価格が高くなる点だけでなく、すでに色々な問題が出てきている。その点については後ほど解説するが、この春に売れているエアコンは、まだ旧型在庫が残ってる商品か、実は少し割高な2026年モデルなんだ。価格が高くなるのが嫌なのに、割高な2026年モデルが売れてるのね。なんだか変な話だね。2026年モデルの買い時としては、まずはお盆が明けた時期くらい、あとは年末商戦の時期じゃないかな。じゃあ年末まで待とうかな。でも業務のエアコン動かないんでしょ？旧型在庫ください。探せばあるかもしれないけど、今の時期に旧モデルが手に入るなら、かなりラッキーなんじゃない？本体だけネットで購入しようかな。誰が工事するのよ。業務、それは危険かもしれないぞ。どうしてだよ。本体に罪はないだろ。そういうことじゃなくて、購入しても工事できない可能性がある。なんですと？すぐに工事できない。工事できないってどういうことよ。本体だけ売りつけやがって。まだ買ってないだろ。実はエアコン2027年問題がきっかけで、色々な問題が発生してきている。その中の一つが工事待ちだ。売れすぎてて在庫がないの？いや、在庫の方ではなくて、工事業者さんが足りないんだ。とにかくすぐに工事ができない。足りないというより、工事件数が多すぎるんだな。壊れてるのにどうしてくれるんだよ。そんな声も聞こえてきそうだな。例年の春であれば本体購入後、早ければ翌日に工事ができていた。夏場ほど工事が混み合わないのよね。今年はどうなっているの？すでに2週間から3週間待ち、とにかく販売数が多すぎる。そんなに待つの？じゃあ他の店で買うよ。どこも同じでしょ。かなり暑くなってきているので、エアコンを使い始めた家庭も多いだろう。しかしいざ電源を入れてみると、なんだか調子が悪いなんてこともある。確か試運転は早めにした方が、良いとか聞いたことがあるわ。その通りでしばらくエアコンの運転をしていない家庭は試運転がおすすめだ。特にエアコンが家に1台の家庭は、必ず試運転しておく方が良いだろう。でも今壊れていても、すぐには工事できないんでしょ？かなり待つことになる可能性が高いな。もうすぐ梅雨に入るから、少し落ち着くんじゃない？霊夢の予想通り梅雨時期になると、しばらくの間は販売数が落ち込む。
少し工事の状況は良くなるだろう。その後はどうなるのかな？一番の問題は梅雨明けからだ。本当に暑くなった時に販売数が、今より多くなってきた時が問題だ。工事がパンクするんじゃないの？その可能性は十分あるぞ。例えば2週間待ちで工事の日を迎えたが、雨で工事が延期なんてケースもある。一戸建ての家ならありそうね。特に屋根置きなんて危険だからな。ところが延期するにも次に空いてるのは何週間も先、なんてことも十分あり得る。夏が終わっちゃうじゃないか。でもそれが現実なんだ。そんなことが起こるかもしれないほど、今年の夏は工事が混雑する可能性がある。夏にエアコンが故障したら大変だ。業務は今でよかったよ。よくはないでしょ。エアコン2027年問題の影響って、工事の方にも出てきちゃうんだね。まあ予想できることよね。あらかじめ工事を予約して、ネットで安い本体を買うってどうだろ。それはちょっとどうだろうな。おすすめじゃないの？他社で購入したエアコンについては、工事が断られる可能性があるんだ。そんなのひどいぞ。しかし事実なんだ。実は今年はエアコン資材が足りない、一部の資材が手に入りにくくなっているんだ。それってもしかしてナフサの影響？資材がないなんて根本的な問題だぞ。販売店もある程度の量は確保しているが、実際この先どうなるかわからない。なので一部の販売店では、本体は自分のお店で購入してもらい、工事は別のところに頼んでください。こんな対応をしているところも出てきた。しかし他の販売店も当然ながら、自分のお店のお客様が優先だ。結局資材がなくなったら困るから、他からの工事を断るわけね。仕方ない対応なのか。なんだか色々問題が多いね。まだまだあるぞ。まだあるの？問題が次から次へと。エアコン資材が入りにくい。なら次はどうなると思う？ちょっとピンとこないわね。何がどうなるの？最近のお米問題がヒントかな？そうだよ、めちゃくちゃ価格が上がったぞ。お米が手に入りづらくなってたわ。エアコン資材も同じなんだ。価格が急激に上がり始めた。そしたら業者さん困るんじゃないの？当然困ることになるので、そうなると次に考えられるのは、工事代の値上げだろうな。なんでもかんでも値上げだな。業務のことも考えろ。知ったことじゃないわ。それなら標準工事代が込みの家電量販店で購入すればよいぞ。標準工事込みの価格が上げられたら終わりよ。渡る世間は鬼ばかり。懐かしいな。資材の値上げも気になる部分だが、資材を持ってさえいれば工事はできる。ところが販売店によっては資材が不足して、思うように工事ができないところも出てきた。現時点でエアコン資材を確保していても、先行きは不透明でどうなるかわからない。そうなると他で購入したエアコンの取り付けを断るのも仕方ないのかしら。次から次に問題が山積みで、なんだか整理できないぞ。では少しまとめてみるが、エアコン2027年問題の影響で、お手頃エアコンが手に入らなくなる。今までのように10万円を切るエアコンは、今後少なくなりそうなんだが、さらにエアコン資材まで高騰し、工事料金自体が上がる可能性もある。結局高くなる話ばかりね。魔法のカードでなんとかなるぞ。そして工事待ちの期間は長く、夏のピーク時にはどうなるかわからない。故障があった時が特に問題だ。翌日工事なんて夢のまた夢かもな。しかもエアコン資材の供給も不安定、工事ができなくなる可能性すらある。今までとは比べ物にならないほど、不安要素が山積みというわけだ。業務、扇風機貸してあげるわ。耐えられないから。最近はメディアでエアコン2027年問題を多く取り上げるようになったので、エアコン販売数はどんどん伸びているが、本当のお買い得時期は今とは言い難い。とにかく今がお買い得、そんな感じの発信が多いのかもな。1年の中でもお買い得な時期はあるものね。そもそもいつ購入するのが良かったの？今年の3月までがおすすめだった。もし今後お買い得になるタイミングがあるとすれば、お盆明けの時期か年末あたりだろう。来年の3月だとダメなのかな？旧型の在庫が残っていないでしょ。2026年モデルは早期生産完了の予定だ。年明けに旧型があるかはわからないな。あとは新基準達成のシンプルモデルが各メーカーから続々登場しているので、そちらの価格の動きは気にしておいた方が良いだろう。私は省エネモデルが気になるわ。少し高いくらいなら省エネモデルが良いわよ。新たに登場している省エネシンプルモデルは、暖房能力が高い商品も出ているようで、買う時に多少高かったとしても、それだけの価値があるかもしれないな。しかし使用頻度が低い部屋であれば、それほど省エネにこだわる必要はない。業務はこだわらなくてよいか。あんためちゃくちゃ使うでしょ。とりあえず急いで購入するよりは、少し待った方が良いんじゃないかな。壊れそうだったら急いだ方が良いぞ。今年の夏のピーク時は、工事体制が不安すぎる。本体に不安があるのなら、購入にしても修理にしても早い方が良い。仕方ないから買いに行くか。レイム、付き合って。付き合ってって、気持ち悪いわね。そういう意味じゃないから。今回の解説は以上だぜ。
エアコン2027年問題の認知度が上がり、例年の春に比べ倍以上の販売数になっている。しかし今のうちに買っておけばよい、そういう話でもないんだ。タイミングが大事だよね。一方で工事については不安が多い。もし現在エアコンの調子が今一つなら、夏を待たずに早めに行動だな。今でも工事は混み合ってるけど、梅雨の時期に一旦落ち着くわけね。じゃあ仕方ないから用務は、今のうちに買っておくか。修理っていう手もあるだろ。大体何が悪いのよ。全然電源入らないんだもん。リモコンの液晶に何も映らないんだ。それ電池切れなんじゃないか？そんな簡単なことなの？電池交換してみなさいよ。やっぱり動かないよ。コンセント抜けてるぞ。なんですと？